1976年の宇多市内駅と、周囲約1キロメートル範囲。写真中央より左側に東駅、左が砂川駅方面。東駅より右下へ、空地炭鉱の下沢先端上へ向かう専用線。右上へは道路に沿って、住友城、多市内鉱への専用線が伸びていたが、こちらはすでに撤去されている。国土交通省国土地理院地図。 空中写真閲覧サービスの空中写真をもとに、作成うたしない駅は、北海道うたしないシアザ本町線27番地に、かつて設置されていた、北海道旅客鉄道、日本貨物鉄道の駅、うたしない線の終着駅であった。電報略号はうた。うたしない線の廃止に伴い、1988年4月25日に、廃駅となった。 単式ホーム一面一線を有していた地上駅、ホームに接して駅舎があった。数本の側線が付設されており、空地炭鉱株式会社の空地炭鉱へ続く専用線も存在した。東鉄道付設島でこの地には正式な地名がなく、ライマンの空地炭電調査以来、オタシナイ炭山と呼ばれていた。オタシナイとは、アイヌ語で、砂の多い川という意味で、 当地を流れるペンケウタ市内側やパンケウタ市内側から来ており、本来砂川駅周辺の地名であった。鉄道開業時になって、当駅側に、オタ市内に当て字をした、ウ市内の駅名が決定され、砂川駅は、オタ市内の医薬の方を当てられて、それぞれ駅名がその地の地域名となった。駅の跡地には、郵便局や、郷土館ゆめつむぎが建設されている。また、 歌市内線の線路跡はサイクリングロードとして整備されており、東駅跡から焼山駅跡までを結んでいる。近隣にはバス停、歌市内市街があり、北海道中央バスの歌市内線が発着する。ありがとうございます。